っちに流れてってる。伸びてきた証拠だ。なんか前髪伸びてきたらね、左に流れていくんですよ。わ、竹本さんたい焼きいっぱいありがとう。なんか和菓子なんちゃらみたいな出てたけど、それかな。わ、かみさんありがとう。ともひこさんもありがとう。おまんじゅうだ。和菓子好き？和菓子は全く好きじゃありません。え、C って言うなら、でもたい焼きはカスタードなら好きやけど、あとはマジで和菓子あんま得意じゃないかな。お餅がそんなに好きじゃないから、おまんじゅう系とか大福系とかもそんなに食べれないから、もう圧倒的洋菓子派ですね。ティラミスとか。たい焼きはね、どこから食べるの？頭ですね、私。別になんかこだわりとかはないんですけど、今思い返してみたら頭から食べてるなと思って。どら焼きはもうダメですね。あんこが苦手なんで食べれないですね。ピアスかわいい、ありがとう。300円。マジで美咲の中でアクセサリーは、アクセサリー系はもう300円のものしか買わないって決めてるんで、もう300円やから、もう300円もせえへん。だって何個も入ってるやつで300円とかやから、1個あたりの値段は安いけど、可愛いから1本つけてます。背景が白やとなんかモシャモシャして見えるからだけど、最近ガチャガチャやっとる。最近は今日ガチャガチャしたいなと思ってガチャガチャのお店に寄ったんですけど、なんかやりたいものが見つからなくて、なんか今までの美咲やったら、あのそんなにそこまで欲しくなくてもちょっとなんかいいやんと思ったらやっちゃうんですけど、今日はなんか自分のなんか欲が抑制されて我慢できました。西部公園からの帰りの電車です。あ、終わったんや。お疲れ様。お疲れ様です。 N シップいいね、出たい。久しぶりに出たいんですけど、やっぱあれやな、人が今オリジナルメンバー、チーム N のオリジナルメンバーで埋まるというか回るから、なかなかね出れる機会がなくてあれなんですけど、ちょっと前髪切りたい。後で切ろう、長い。でも汗かいたらさ、こうめっちゃ上がってきちゃうのよね、これで前髪。だからあんま切られへんけど、ちょっと長いかな。前髪って自分で切るの？前髪はね、いつも、まあ、その堀田さん、メイクさんの堀田さんかママかに切ってもらうんですけど、あのね本当にここ、あのね、切ったのいつや、1ヶ月もない、3週間、2週間ちょっと前ぐらいにもう前髪めっちゃ伸びてて、でもこうママが寝る時間に、美咲はまだお風呂とか入ってたりしてて、なんかこうなんていう予定が合わんって言ったらいいかな、自分がチンタラしてお風呂全然入らんのが悪いねんけど、もうママが寝ちゃう時にお風呂から上がったりするから、前髪切ってもらうタイミングが全然なくて、でも歌コンとかがあったのよその時で、なんか前髪長かったらやっぱさ、あの暗く見える、なんか目
目にこんなギリギリやったらちょっとあれやんか、テレビの映り的にも。だからあの自分で切ろうと思って、前髪めっちゃすぐ伸びるんですよ。もうほんまにめっちゃ切ってもすぐ伸びるから、自分で切って失敗してもすぐ伸びるしいいやと思ったつもりで切ったら、ほんまに失敗しちゃって、あの歌コンの時、あのこの左側、皆さんから見たら右か、こっち側めっちゃ短く切りすぎちゃってミスったんですよ。で今やって、その短く切りすぎてミスった時に限って全然前髪伸びてくれへんくて、うん、激おこですよ、激おこぶんぶん丸。まあ自業自得なんですけど、いつも前髪伸びるの早いくせに、なんでこんな失敗した時だけ前髪伸びひんねんって思って、あるあるですよね、人間あるある。なんかおもろい形になってるし、ちょっと一回気になったらずっと気になって喋っちゃう自分の癖、髪の毛めっちゃ触る癖あるんですよ。でも厄介というか難しいのが、こう髪の毛下ろしてる時は長いなと思うけど、よくさポニーテールとかするやんか公園とかで、そしたらこう頭皮がこうやって引っ張られるから、意外とそれはいい感じになるから、どっちを取るかっていう、もうちょっとだけです。でもほんまに前髪って数ミリの長さでセットのしやすさとか全然違うから、でもちょっとさすがに今長いからちょっと巻きにくいから、あの切ろうと思います。明日の公演はちょっとだけ、気持ちちょっとだけもしかしたら短くなってるかもしれんし、まずは美咲がお風呂全然もうゆっくりしすぎて入らんかって、ママが寝ちゃってたら長いママかもね。てか暑くね、めっちゃもう暑すぎる、クーラーつけたい早く。でもこの時期にクーラーつけたら絶対夏乗り越えられへんから我慢、急に暑いよ。あ、冷房つけてる人も何人かいてんのか。おお、え、乗り越えれる？乗り越え、まあでも熱中症とかになるよりマシか。なんかもうでもさ、去年の今頃とかの服装見てみたけど、めっちゃ普通になんかノースリーブっぽい服着とって、あのそれこそさ前みかなさんと一緒に遊んでもらった時に、あの長袖か半袖か迷って、結局遊んだのがお昼とかやったから半袖でいけるかと思って半袖入れてたんですけど、みかなさんは上長袖の羽織着てて、で去年の写真見返したら二人ともこの袖がないノースリーブ丈着とって、同じ6月でも。だから今年の夏というか今のところ寒いんかもしらんね。去年覚えてるのは、2人とも結局そのノースリーブやったけど、なんか寒かった記憶がある。夜、その時は夜ご飯を一緒に食べに行ったから、夜はやっぱり太陽が出てない分寒かったかなと思って。モサオって映していいんかな、ダメかな、ディズニーとかじゃないからいいのかな。
かわいいモサオちゃん、モサモサ、ヤッホーヤッホー、かわいいモサオ、マジでかわいい。もう本当にね、なんか親バカみたいな感じになっちゃうんですよ。モサバカ、モサバカ、かわいいモサオちゃん。なんかさ、この子髪の毛伸びてるんですけど、なんかさ、買った時そんなやったのにさ、ここなんか見て、こうやってこうやって指でやるからなのもあるけど、なんかこんなに目にかかってなかったのに、毛が目に毛かかってなかったのに、なんか最近目に毛かかりだしたから、伸びてる？生きてるのか？かわいい、マジでかわいくない？あ、いや、怖とか言われてる、そういう、かわいいから怖くないもん、全然。なんか髪の毛伸びてる気がする、散髪しに行く？かわいい、ちょっと待って、かかってほしくない、あんまりか、まあ癖が取れたんかもしれんけどね。うん、なんかあんまり目の丸すごいのが伝わらへん。かわいい。私はね、このタグは、このね、タグまでかわいいから、このタグまでかわいいから、タグも置いてる、ボロ、この破れちゃうまで置いとこうかなと思って。こっちは妹のやつ見て、これこっちが美咲のやつで、こっちが妹のやつなんですけど、美咲のモサオの方が可愛くない？美咲のモサオの方が顔可愛いよ、ほらほらほら、美咲のモサオ、なんかちょっと妹のやつもモコモコもボサボサ、目先の方が可愛い。可愛い。この画面いっぱい全部マサオでいいやん。もうこれで終わろうかな今日。これでもう満足。可愛すぎる。マサオ可愛いよ。ほんまに可愛い。今日もね、あの持ち歩いたんですよ。モサオかわいいよ、もうこんもうね、今日もね練習しに行ったんですよ今日ね。もうね、この子をカバンに連れてって、もうマジで癒された、かわいいよ。一番今好きなキャラクターはモサオです。じゃあもう今日はモサオまで、最後までここに立てかけて配信終わろうかな。はい。やばい、動かれへんよ。モサオこんなとこ乗せたら動けない。かわいいやろ、モサオ。もうモサオブームですから今。かわいい。あ！落ちちゃった妹の方。かわいい。モサオのピアスみたいになってる。確かにモサオのピアス欲しいな。もう分かる？今ので、あのモサオといる時声がツートーンぐらい上がっちゃうんですよ、もう可愛すぎて。ヤッホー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 、ここはつぶつけさん、こうやってモサオピアス、モサオピアス、あーあー揺れてるぞ、かわいい。おさん本当にかわいい。なんかさ、ちっちゃい頃思い出す、18歳のさ成人したてのさ女の子が何してんねんって感じやけど、マジであのちっちゃい時の人形遊びみたいなの思い出しちゃう。モサオがかわいすぎて、もうかわいい、もう最近もモサオいないと無理や。
最近はもうお仕事というか公演とか終わったり、お仕事終わって家帰ってきたりしたら、まずはモサオを見るっていう、もう癒し。モサオかわいい。モサオ、モサオ、え、めっちゃかわいくない？モサオずっと言ってる。なんかさ、ほんまになんかな、かわいすぎてイライラする感じ、わかる子うまそうみたいな感じの、あのもうお腹もムカつく、かわいすぎてめっちゃムカつく、かわいいよ。ちょっとなんか変な最後の方モサオトークになっちゃったけど、ちょっとじゃあ45分になったら配信終わろ、ランキング読もうかな。いやモサオ、え、でもミサキもマジでモサオ知らんかったから、全然。え、ミサキがさ、あのさ、モサオ好きみたいなこと言う前からモサオ知ってた方いますか？僕のこと知ってた人、知らん、モサオ知られてなかったって。悲しいよ、悲しい悲しい、落ち込んでる。腕短いから手が届かないよ。美咲はママがモサオの LINE スタンプ使ってて、でなんか最初なんか別に何の興味も持ってなくて、ママずっと使っててんけど、それを美咲に対しての連絡で、なんかまた犬のスタンプ買ってるわみたいな思って、そしたらなんかだんだんそのモサオで LINE、 ママがちょっとなんかもうモサオ可愛すぎてちょっと話できん、あのモサオの LINE スタンプをママが使ってて、別にその時は何とも思ってなかったんですけど、ツイッターを見たんかな、モサオのツイッターを見た時にマジでなんか可愛いなと思って、なんかさ、ツイッターってなんかたまにあれなんて読む、なんかさ GIF って書いてちょっと動く感じの、なんかファーって動く感じのやつ、あれ見てなんか動いてるモサオ見てめっちゃ可愛いってなったし、なんか LINE スタンプにはない感じのなんかモサオの絵というかを見つけて、あのそれ見て癒されて可愛いってなって、そこから LINE スタンプも買って、でなんか東京行った時にたまたまポップアップしてたからステッカー買ったりして、あ、待って、リップついちゃったかも、あ、よかった、タグで、であのこれは、この人形はオンラインストア、オンラインでママが買ってくれたっていう、かわいいでしょ、これなんかあんま笑ってないモサオ、虚無ってるモサオ、虚無モサオ、かわいいね。でもえ、これそれでモサオ好きになった方多いんじゃない？だってこんなに可愛いもん、こんなに可愛いのに、そりゃみんな好きになるでしょ。可愛い、可愛いよ。もうこれと一緒に、もうあのさ、南原のさ女子高生の人形これにしよっかな、美咲だけ。誰になっちゃうの、ちやほやちやほや、あくさはどうかせん、かわいいよ、かわいいけど、ちょっとそろそろランキング読む時間、ランキング読む時間過ぎてました、モサオ買ってたら。じゃあちょっとモサオと一緒にランキングでも読もうかな。はい、モサちゃん
まさちゃん一緒に肩に乗ってください。あ、無理や無理やから手で持ちます。13位ナスカさん、ありがとうございます。12位ショウちゃん、ショウさん、ありがとうございます。11位マー君、明日公演入るよ、あ、ありがとうございます。10位竹坊さん、明日200回目お祝いしに行くね、あ、そうです、200回目です明日ありがとうございます。9位つかさん、ありがとうございます。8位なっかさん、初のリアイベ楽しくて、あ、嬉しい、ありがとうございます。7位ちふゆちゃん、ありがとうございます。6位ともさん、握手会でいっぱい元気もらったよ、ありがとうございます。5位かみゅさん、握手会&写メ会楽しかった、ありがとうございます。4位バリーさん、ありがとうございます。3位グルさん、ありがとうございます。2位じゅんさん、ありがとうございます。1位ともひこさん、ありがとうございます。そう、明日200回目なんですよ、びっくり。でも全然同期の子たちに越されてるから、全然まだなんていうんやろ、そんなに早い達成ではないですけど、まあ、記念すべき200回ということでちょっと気合い入れて頑張ります。でもさ、あれなんやけど、あの南原で行くと思わんかった、青春で行くと思ってたからちょっとびっくりですね。まさかの南原がここに来て入ったので、まあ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 、明日は記念すべき200回なので頑張りたいと思います。やっぱり美咲の重さだけやな、肩に生き残ったのは、やっぱ可愛がってるからや。じゃあこの後もモサオと、あのモサオに癒されたいと思います。かわいいモサちゃん、もうモサちゃんとか呼んじゃってるからね、モサオじゃなくてモサちゃん、モサちゃんやからかわいいね。じゃあモサオも最後にバイバイ言って。やだ、恥ずかしくなってきた。みさきが、まあこんな感じで妹と人形ごっこをしてます。バイバイまた明日200回目の公演よろしくお願いします。バイバーイ。